日本緩やかに衰退しないでくれ、いいところもある。いやでもそれはマジで日本すごいよね。海外行くたびに思うけど、10カ国以上は行ってますけど、その度に日本人すげーとなるよやっぱり。でも日本すげーとはならない。日本人の持つまあ優しさ、優しさはちょっと微妙かな、どうかな。優しさは海外の人が優しいと感じること多いからな。いやでもね、仕事にかけるこだわりとか、やっぱ手抜かなさがすごいなとは思う。あと誰に見られてもないのに秩序を守る、作ったり守ったりするところとかすごいな。やっぱ日本人のその突き詰め力、何でもそうだよな。なんかトイレとか行っても、海外だとなんか高級な場所のトイレとか行ってもなんかちょっと汚れてたりとか、なんかこの立て付けが悪いとか、なんか90点ぐらいで満足してるとこあるんだけど、日本全部100点だもんな、どんな安い店行っても。日本人のそのものづくりの力は本当にすごいわ。やっぱ海外の人の方が、海外ってちょっと主語でかすぎるけど、傾向として海外の方がコミュニケーション能力は高いから、優しさを人に表現するのがうまい。席譲る、ベビーカー持つ、ちょっと軽いところでにこやかに挨拶するとか、だからそういうのは日本人本当に下手くそ。だから優しいっていうのは半分間違ってると思うな。もちろん優しい人もめっちゃいるし、コミュニケーション能力高い人もいるけどさ、傾向としてはなんか公共の場で過ごす時のストレスは日本のが多いな。なんか譲ったりしても何も言わないじゃん。なんか海外だったらにこやかにサンキューからのハバグッデイですよ。まあでもそれもね、でもね、正直日本人ならねすぐなんすよ。こんなにもね能力の高い国民なので。ただそういう文化じゃないだけだなんだよね、日本がね。そういう風にやってこなかっただけで、やれば一瞬だし、すごい上手にやると思うんだよな。まあ草の根運動で俺たちで少しずつやっていこうという気持ちですけど、今だけ若い子の方が優しい。いやほんそうなのよ。本当にちょっと問題ある行動をする人、やっぱちょっと老いてる人のが傾向として多いよね。だから若い子がもうさ、頭もいいし優しいしさ、優秀なのを見るたびに申し訳ねえっていう気持ちになっちゃうな。でもこうやって気づいた人がちょっとだけ優しくしてったら、ちょっとだけ優しい国になって、そのちょっとずつが日本を良くしてくとは思うけどね。この間白杖ついてる人に、電車の座席譲りました。ナイス、偉いぞポリミー。クジラさん、接客してると若い方のマナーの良さ感じます。やっぱそうだよね、わかる。見ててもそれ思う。お、すごい。40代最後、今までの資格を生かして生きにくい人たちに寄り添えるように勉強中です。起業できるように頑張ります。偉いぞ偉いぞって年上だけど。いや偉い、もう年関係ないよ。もうたかだか人生80年から100年で、別にもう年上も年下もないでしょ。偉い。彼氏がお店を出るとき絶対大きにと元気よく挨拶します。すごく尊敬しています。大事ね、気持ちがいいね。おかみになんかも文句言ったら打ち首の国だったもんな、つい最近までな。そう考えると今でもすごいか。よく頑張ってるよ俺たち。